どうも皆さんこんにちは。マリオメーカー2、皆さんのコースに挑戦していきます。コインを素早く入手せよ。コインを14枚集めてクリアするだけのコースです。最速目指して頑張ってください。土管ルートは自動クリアルートになりますと。はい、モニカさんのコースですね。土管ルートは自動クリア、なるほど。要するに土管入ると全自動が始まるってことでしょうかね。はい、コインを14枚以上取ってからゴールということは14枚以上あるわけですね。さてさて、まずはじっくり見ていきましょうか。ダッシュボードもあって、ここで1枚2、3、4、5、6、待てよいしょ、7、とりあえず取れる分も取っていきますね。8、9、10、この間入れるかな。11、12、13、14、15、とりあえずね、条件は達成しました。でここにもたくさんあって、そうですね、ざっと見ながらだと20枚ぐらいありますかね。はい、ありがとうございます。ではちょっとこの後、全自動ルートの方も見てみましょうかね。はい、1番乗りもいただきました。はい、では土管ルートも見ていきたいんですが、実はねこれ文字になってるんですよ。見てくださいね。 FURUTTY ということでフルッティって書いてあるんですよね。今日11月14日私の誕生日なんですけれども、この日に合わせて投稿してくださいました。モニカさんありがとうございます。で、土管はこれか。ちょっと2枚だけコイン取っちゃってますが、この土管ルート行ってみますね。はい、裏面に入ります。あ、素晴らしい全自動コース、そしてゴールですね。そして今もねなんか文字が書いてあったんですよね。もう一回確認させていただきます。はい、全自動ルートなんですけれども、文字は11月14日 F デーと書いてあります。ありがとうございます。戦車プラスプラス、マリオ3のワールド8を参考にアレンジパワーアップしました。第2弾です。前作のクリア率が思ったよりも高かったので難易度をアップしています。こちらもモニカさんのコースです。ちなみに戦車プラスというコースを1年前にプレイさせていただいたんですけども、それよりもさらに難しくなっているということだと思います。さあ気を引き締めていきましょうね。あー、やっぱマリオ3の雰囲気出てますね、非常にね。で結構飛んできてますね。まずはパワーアップアイテムが欲しいかなと。ここは安全ですよね、ここは。で、この後一気に右に進んで、ボム兵怖いな。次はここか？ここは安全かな？でも安全じゃないな。飛ばしてくるのが、スパナが怖い、スパナが。危なかった。ちょっと前に進みたい。前に進みたいですけど、で、こっから先ね、スパナ飛ばしてくるので、早めに倒していって、で、こっからファイアーバーもあるんで注意ですよね。これは一旦待つか。で、ここで踏むか。よし、スパナのところは抜けました。安全ポイントをよく見ながら、これボム兵来るか？また。ですよね。さあ、こっからですよね。先にも乗っちゃおう。早め早めの行動がね、結構大事になってくるかもしれません。特にボム兵が怖いかな。でここはどうしよう。一旦ここ行きましょう。ここは安全ですよね。うわ怖っ。はい、ここ次は、行くタイミングがわからない。なんか行けた、なんか行けたからオッケーとしよう。
どこが安全だ。うわっとここも出てくる。右寄っちゃえばよかったか。乗って右側、ここは大丈夫で、一旦こっち行って左側に避けて、で次ここ怖かった。でここにもなんかいる。どうしようどうしよう。この後はとりあえず渡れればいいっぽいですね。ボム兵が怖いな。よし渡った。ちょっと待って、もう少し前行きたい、もう少し前行きたい。すごいな、ここは安全かな。ここ安全ですよね。スパナ、あースパナに当たったか。ここな、ほい、よしよし、いい感じいい感じ。ちょっと早めに行って、わーっと危ない、危なかった。でここは安全で、このスパナにさっきやられたんですわ、さっきは。よしよし、とりあえずここは通過しましたよ。これまずいな、危なかった。さて次はあの弾乗ってかなきゃダメっぽいな、そんな気しますね。こうですよね。うわー。右から赤いのが来るんでそこ注意ですね。はい、 OK。 あーそこにもいたんか。乗ってでここにまた来る。よしよし、ここは一旦安全ですよね。ここは一旦安全なはず。あーゴール見えてきました。大丈夫かな。土管ですね、土管。危ない危ない。右側に穴あった。なんとまさかの際、ブンブンが2000、ブンブンが2匹。よし、じゃあブンブン戦いきます。片方が羽根付きでしたよね。片方は羽根付き、羽根付いてない方を先にやろう。よし、羽根付きの方はあれ、こっちも倒した方がいいのかな。一応倒しましょう。あ、鍵2個ゲットしましたよ。多分1つでいいような気がしますけどね。いや2つ必要あったんだ、よかった。そして1アップ3つ。そしてここにアルファベットの F がありますね。はい、このコースも、私のお誕生日11月14日に投稿してくださいました。そしてそして、あーゴールですね。いやー結構難しかったです。ありがとうございました。50回ぐらい挑戦した気がしますけど、どうでしょうね。はい、一番乗りいただきました。多分ね、挑戦回数この後、あー64回、まあ、他の方の挑戦者もいらっしゃるかもしれませんが、はい、結構挑戦しました。ありがとうございます。 EX2 青空アスレチックパワーアップアイテム中間ポイント一切なし、心して挑め。 N マリオさんのコース、クリア率が 10% ぐらいでした。オートスクロールのコースでしょうかね。はい、心して挑みます。はい、まずは普通にドア入ればいいですかね。これなんかあるかな。ありました、いきなり鍵ゲット。まあ割と分かりやすいですかね。はい、この鍵は必要になるものなのかどうかはちょっと分かりませんが、とりあえず鍵持ったまま進んでいきます。はい、あ、ここからオートスクロールですかね。太陽に当たらないように気をつけていきましょうか。太陽以外は今のところ特に障害物らしきものはないですね。ただリフトに乗りっぱなしだと明らかに当たる位置になってますので、しっかりここはジャンプで避けます。あ、ここは大丈夫ですね。はい、太陽は左から右、右から左とね、交互に来ますので、あ、今しゃがんでもよかったですね。基本的に動きは分かっているので、初代の仮面みたいなのに比べればまだ対応しやすいでしょうか。これはしゃがんだままでいいかな。大丈夫ですね。はい、で、右側のドアに入ると、太陽だけ一応気をつけて、はい、ドア入ります。あと、ここもそのまま音スクロール、ちょ怖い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 。ハンマーブロスちょっと叩いちゃって、なんかあるかな、なんかあるかな。なんもないですね。あ、そこそこパワーアップアイテムなしっていう説明でしたもんね。さてさて、鍵の出番が今のところなさそうですが、この先鍵はあるんでしょうかね。はい、しっかり敵をかわしていきながら、大丈夫ですよ。ちょっと焦りましたけどね。さあ次は火器棒をしっかり踏んでいって
て、で次にワンワンがいて、まあでもこのワンワンはこの辺にいれば大丈夫かな。大丈夫ですね。さてさて奥に移動して、これは下通りましょう。鉄球投げてくるんでね。うん、で渡ってリフトかな。はい、羽根付きリフトに乗って、でこれも移動して、で次は敵いないかちょっとよく見て、あ大丈夫そうですね。はい、では土管入ります。はい、そしたらパックンに気をつけていくのと、大丈夫ですね。まあ炎出さないんでまだマシでしょうか。あーなるほどね。なんかここに持ってくるのかな。こっから上に行くんですけど届かないですよね。単純にバネかなんか持ってこないと多分無理かなと。とりあえず一旦あ待って、ゴールだゴール。ちょっと待って。ちょっと一旦ゴールします。一旦ゴールします。結構危険なんでここ、ちょっと待って。右に進みたいだけなんですよね。そのままおとなしくしておいて、んでゴール。オッケー。はい、ありがとうございました。鍵は手に入れたんですが、多分バネかなんかがね必要だと思いますんで、それ探してみます。あったなんとなくこの辺怪しいと思ってたんですよね。バネ見つけました。じゃあこれでゴールまで向かいます。さあここですね。ここにバネを置いて、でジャンプ、そして鍵ドア。さあ中は、あちょっとコイン取らずに FURU フルデイですね。はい、こちらもね11月14日に投稿してくださいました N マリオさん、ありがとうございます。もったいないんで取らずに行きましょうかはい、ここは1アップですね。そして、30コイン、50コインですね。あ、ここゴールだったはい、改めましてありがとうございました。では今回はここまでにしておきたいと思います。ここまでご覧いただきましてありがとうございました。